皆様に、お詫びとあの、動画のライブの方の中止のね、お知らせをいたします。なんか、すいません、さっき倉松サービスエリアの手前で、なぜか知りませんが iPhone が再起動した関係でまたライブを止められるというクソみたいな事態が発生いたしました。皆様にはまた、ご心配をおかけしまして誠に申し訳ございませんでした。つきましては、豊島さんの言う通り、本日のライブについてはこれで終了とさせていただきます。また対策を考えさせていただきます。多分原因はですね、原因はたくさん、タブを開いてバックグラウンドデータの消費のせいでおそらく高温になったものと思われます。皆様には大変申し訳ございません。今倉松サービス店にいるんですけど、その直後ね、すぐに動画撮ってから皆様にもうライブ配信も今日は やりますよとお伝えしようと思って、このように動画撮らせていただきます。本日は本当に誠に申し訳ございませんでした。とりあえず、もう、本日はライブを行わず明日の宇部線ライブでまたお会いしましょう。本当に申し訳ございませんでした。もうなんか iPhone は使うんだな。 iPhone のせいじゃないですね、僕のせいですね、すいませんでした。